たすき掛けを使わない時代が来た。またたすき掛けを使わない因数分解だ。おいおい、またそこでつまずいているのか？それ、たすき掛けなしでもズバッと解けるぞ。本当に、それめっちゃ知りたい。じゃあ今日はズバッと教えるぜ。まずは前と後ろをかけるぜ。なんで？後で教えるぜ。かけたら24だろ。そこから足し算の組み合わせを考えるぜ。どういうこと？詳しくは土曜日の動画でわかりやすく解説するぜ。最後にヒントは3と8だ。チャンネル登録して待っててくれ。